今月発売のスープラですね。こちらが GT4 のエボになります。ボンネットとかちょっとダクトがあって特徴的になってますね。で、フロントのヘッドライト黒の塗りです。で、大型のリアスポがついてますね。で、ここにもあのバックフォグですかね、ついてますね。この辺の担保印刷はキャッチピンですかね、あのボンネットのキャッチとかトランク部分のキャッチですかね。色は赤かと思ったんですけど、ちょっとオレンジ系の本当に細かいパールの粒子が入ってる感じです。サスペンションだけですね。サスペンションありで、クリアパーツ、テールも塗りですね。テールも塗りで、ヘッドライトも塗り、あとはロゴ関係の担保印刷。これ、すべて3台ともスケールが60分の1でした。なので、前にあったこのレーシングコンセプトですね。これはすごいワイドフェンダーです。もう全然この GT4 と規格が違いますよね。で、ボンネットのダクトも全然違います。もちろんこのカナードの形状、まあ、ワイドなところにこれカナードがあるんですけど、ちょっとこれ一つ小さいカナードがあるぐらいで、フェンダーがワイドになってないので、これボリュームが全然フェンダーのボリュームが違いますよね。で、後ろのディフューザーもこれごついです。リアスポイラーの形も全然違いますね。これあれですね、後ろ見ると何かありますね。ここ反射で見にくいと思うんですけど、四角いボックスみたいなのがあって、ここから給油ができるから、その辺の何かですかね。ここがだから通常のものと違ってますよね。通常の金型を使ってないので、金型回収かもしれないんですけど、後ろで、これよく見ると裏板も違うんで、マフラーの液パイの太さも違いますよね。こっちが通常です。通常の方が液パイが太く再現されてて、今回の GT4 えらい細い液パイになってます。で、ルーフもちょっとここポコッとなんかついてますね。これはリアのここにもなんかついてます。ノーマルのスープラにはついてません。フロントもボンネットが違って、このリップスポイラー、チンスポイラーに当たるところ、これが大型化してますね。ずいぶん前に出てます。通常の方は昔のやつはシルバーのヘッドライトだったんですけど、今回黒に塗ってありますね。黒の方はちょっと締まってかっこいいですね。サイドこれどちらも左ハンドルですね。こいつとこいつは GT4 とレーシングコンセプトは、こちらは右ハンドルです。給油がこれ、レーシングコンセプトはどちらもこれ給油口みたいなのがあるんですかね。これ GT4 は、あ、 GT4 もこれどちらも給油口みたいな丸いのありますね。これこことここ、
ガズーのロゴとその下にもなんかありますね。ちょっと見えないんですけど。これ全部同スケールなんで、その辺はいいですね。あのレーシングカーだけスケールがちっちゃかったりとかすると寂しかったんですけど。どれもサスペンションのみですね、スープラは。クリアパーツがついてるとよかったんですけどね、ヘッドライトとか。さすがにこのちょっと細いのがあるんで、クリアパーツ作りにくいんでしょうね。いいっすね。かっこいいです。今回はスープラを買ってきました。